くお願いします。環境防災研究センターの松重です。中高生を対象とした四国防災88は現地探訪ツアーと高知版マップの発行について、お手元にこちらの、マップが配られていると思いますが、こちらについて発表させていただきます。1月1日に能登半島地震が発生しました。この地震と過去の南海トラフ地震には多くの共通点があります。例えば震度7の地震、それによる津波、土砂災害、液状化、またあまり知られてないんですけれども火災といった被害も徳島市の内町地区などで発生しています。それから道路が寸断されたことによるライフライン被害が長期化する、また孤立化といったこともあります。でそのようなことから、今回起こった能登半島地震のことを学びまして、備えることは近い将来徳島県で起こる南海トラフ巨大地震、またそれと合わせまして水害などの被害にも備えることになります。今回お伝えするこの四国防災88話になりますが、四国各地に残る災害に関する言い伝えや体験談をまとめたものになっており、平成20年に国土交通省四国地方整備局よりこのような冊子として発行されています。で地域の防災を学ぶ教材としてとても有用なものなんですけれども、普及啓発には課題がありまして、今回このようなイラストマップを作っております。マップ作成の狙いなんですけれども、一つ目は身近な地域の災害の教訓や伝承を知ってもらう。二つ目はもっと学んでみたい、行ってみたいという主体的に学ぶきっかけを促すことです。で、このマップは一般社団法人四国クリエイト協会から協賛のもとで、四国防災88は普及啓発研究会で企画して、徳島大学環境防災研究センターから発行されています。で、この研究会なんですけれども、このようになっておりまして、地域防災を推進する様々な団体で有機的につながって構成されています。このマップに対する意見や普及啓発にあたっての協力をいただいています。で、さっき理事から紹介もありましたように、徳島版は令和3年、香川版は令和4年に発行されています。また令和3年には土木学会広報大賞で最優秀賞、それから令和4年には日本沿岸域学会出版文化賞をいただいております。今年は高知版でして、このマップが完成しております。高知県内327校ある小中学校に各3部ずつ配布されています。また35の市町村、教育委員会に5部ずつ配布されております。で来年度令和6年には愛媛版を発行し、これで四国4県が完成するといった流れです。こちらについては国土交通省四国地方整備局、また高知大学防災推進センターに監修していただいてます。ここからは中高生を対象とした四国防災88話の現地探訪ツアーになります。このツアーの目的は吉野川流域の洪水、地震、津波の災害伝承の現地探訪と、また中高生同士の学び合いによって災害防災の教訓を得ることです。日時は3月3日になっておりまして、対象は県内の中高生約20名になります。で、この20名はすでにもう20人が埋まりつつあります。主催は、環境防災研究センターになります。行く場所は14ページ、お手元の資料の14ページに10箇所載せているんですけれども、その中のいくつかを紹介させていただきます。一つ目は、こちら増修院の慶応2年、虎の水と言われる大洪水がありましたが、その時の石碑と、その時の浸水深を示した、木の、柱があるんですけれども、こちらと、二つ目は田中家。この田中家はですね、水害があった時に、被害を軽減させるために高床式、高い石垣作りになっている。また、最終的に、それでも水が来た時には、この、屋根が浮いて船の代わりになるといったように、水防建築になっています。で、この田中家ですが、先ほどの、ショート動画の中でもありましたように、相屋敷のお家になっていまして、元相性人のお家になっています。吉野川の洪水があったおかげで愛は栄えたというふうに言われていまして、愛とのつながりもあります。で、そういったことを田中家では、洪水の恵みと災いといったところも学べるところです。で、三つ目はこの百度石、徳島市の恵比寿神社にありますが、船に、津波が来るので、
船に乗って逃げてはいけないといったことや火事があったということなどがここに記載されています。でこの百道維持ですが、大事なことが記されている石碑なんですけれども、崩壊、寸前の状態だったものを神社の総代氏子さんらが資金を出して、令和3年に新しくこのように再建されており、自然災害伝承碑の在り方などを考えるきっかけにもなります。で最後が沖の、徳島県の、液状化があった場所になります。春日神社になります。でこちらにも、火災があったという表記があったり、液状化が発生したということがあり、今回の能登半島地震とつながることが書かれています。でこのような箇所、洪水と地震津波に関係する、過去の災害が学べるような場所を学んだ後は大学に戻ってきまして、私たちが現地調査に入っていますので、能登半島地震のその様子と、今回見てきたことからの共通点や教訓をワークショップ形式で考える、また復興を学ぶカードゲームであったり、それを自分ごとにするためにはどうしたらいいのかということを一緒に考えようと思っています。以上で発表は終わりになります。ありがとうございました。